秋田大橋は、秋田県秋田市の小物川に架か,かる全長583.6メートルの橋である。佐賀の荒谷大川城、右岸の原島五丁目を結ぶ2車線、両側歩道付きの道路橋。所属路線は、秋田県道56号秋田天皇線で、2003年3月15日に、秋田南バイパスが全通するまでは道路線が国道7号であった。現在の橋は二代目にあたり、 2001年11月22日に完成している。秋田市の中心地区である山王、大町方面と荒谷地区を結ぶため、朝夕の渋滞が比較的激しい場所でもある。旧秋田大橋を記念する、説明版旧秋田大橋は、小物川両岸の定地を1926年から1933年にかけて埋め立て、その上に橋脚を据えることで架橋された。 1934年11月20日竣工。1938年に、小物川放水路が開通したことにより、それまでの幹線道路であった、宇州浜街道に代わって、旧は北市中心部と荒谷方面を結ぶ重要路線になった。1976年6月、交通量の増大に伴い、両側に歩道橋が増築された。構造は単純高下駄 単純トラスで全長587.4メートル、福音7.5メートルであった。JR 小物川橋梁秋田大橋、遊物新橋。ありがとうございます。